知ってた？わさびが刺身と一緒に出される理由。お刺身にそっと添えられているわさび。実はそこには見た目以上に深い理由があるんです。あなたはご存知ですか？わさびに含まれているのはアリルイソチオシアネートという独特の香りと辛みを持つ成分。この成分は細菌の細胞膜や酵素の働きに作用し、増殖を抑える抗菌作用を持つことが科学的な研究でも確認されています。特に刺身のように火を通さずに食べる生魚は、どうしても食中毒のリスクが伴います。だからこそ、昔の人たちは、経験的に、わさびを添えることで、安全性を高めようとしていたのです。つまり、わさびは単なる薬味ではなく、私たちの食卓を守る、天然の防御薬としての役割も果たしているんです。ピリッとした刺激が、美味しさを引き立てるだけでなく、食の安心まで支えてくれる。そんなわさびの力、改めて感じてみたくなりますね。